こんにちは、たびくらです。ご視聴いただきありがとうございます。本日はキャンピングカーの永遠の課題であるトイレについて、設置するかしないかについてお話ししていきたいと思います。キャンピングカーの購入を検討されている方やトイレの設置を迷っている方の参考になればと思いますので、最後までご視聴いただければ幸いです。まず、キャンピングカーを購入する際にポイントとなる一つが車内トイレを設置するか否かです。やはりトイレを設置するとなるとそれなりのスペースを確保する必要があるため、購入の段階で計画的に設置有無を決めることになります。トイレは必要と思う方とそうでないと思う方の意見が最も分かれる設備の一つだと思います。家族構成やキャンピングカーの使用方法によってもトイレの必要有無が大きく変わると思いますので、今回の動画ではトイレを搭載するメリットとデメリットを個人的な見解でお話しさせていただければと思います。トイレの種類。まずメリットとデメリットをお話しする前に、どのような形式のトイレがあるかを確認したいと思います。キャンピングカーで利用されているトイレのタイプは大きくは3つあります。1つ目はマリン式トイレ、2つ目はカセット式トイレ、3つ目はポータブル式トイレとなります。それでは1つずつどのようなトイレか見ていきましょう。マリン式トイレ。マリン式トイレとは船と同じ仕組みのトイレで、床下などに100リットル前後の大きいタンクが設置されていることから、海外仕様の大型キャンピングカーに多いタイプです。安定感もあるため安心して使えるようです。汚水を処理するには RV パークやキャンプ場のダンプステーションを利用し、キャンピングカーの排出用ホースとダンプステーションの設備を直接つなぐので、汚水を一度も見ることなく処理できるようです。ただし、汚水処理が可能なダンプステーションは欧米では主流であるものの、日本国内ではまだそれほど普及が進んでおらず数が少ないため、事前に場所を調べておかなければならないデメリットがあります。カセット式トイレ。次はカセット式トイレです。車両に便座などのトイレ本体が固定されているタイプで、トイレルームをキャンピングカーに常設する形になるため、キャブコンなどの大きいタイプのキャンピングカーでなければ設置は難しいようです。本体のサイズは幅が40から60センチ前後、奥行きが50から60センチ前後、高さは60から70センチ前後となり、トイレルームとして半畳程度のスペースが必要です。タンクは車の外から取り出すタイプがほとんどで、車内を清潔に保てることができるのは嬉しいですね。容量は20リットル程度なので、数人で使う場合は 2,3 日程度の頻度で処理が必要になります。汚水処理する際には、汚水が入っているタンクを車両の外側から取り出し、そのタンクに入っている汚水を廃棄処理するのが一般的なようです。タンク内には汚物を分解する薬剤を入れておけば清潔に保てるようですし、本体内部はトイレ用洗剤とトイレ用ブラシを使って清掃するので、お家でのトイレ掃除と一緒ですね。ポータブル式トイレ。最後はポータブル式トイレです。こちらのトイレは車両には固定せず、置くだけで設置ができるトイレで、便座部分とタンク部分が一体型のものが主流です。処理する際には汚水タンクのみを取り外して処理場所まで持っていくことができます。トイレの素材も木製やプラスチック製、金属製、スチール製など様々なものがあり、商品の種類も豊富です。
サイズの目安は幅と奥行きが50から70センチ、高さ70から90センチほどで、価格は安いものですと5000円程度、高いものだと10万円程度するようです。固定での設置ではないため、スペースもあまり取らず、簡単に準備できるのが魅力です。汚水処理の際にはタンクを外し、他のタイプのトイレと同様にダンプステーションや自宅のトイレで汚水を捨てれば OK です。本体の掃除はカセット式トイレと同じように、内部をトイレ用洗剤とトイレ用ブラシで清掃します。また最近ではタンク式ではなく1回ずつ処理できるビニールシートタイプなども数多く販売されているようです。このタイプはビニール袋に凝固剤を入れておき、汚水を固めるというもので、1回ずつ処理していくので清潔に保てるのが大きなメリットですね。また価格も5000円から1万円程度のものが多く、非常にリーズナブルなのもいいですね。それから1回ずつ処理できるタイプのもので、熱着圧によって排泄物などを1回ごとに密封し、洗浄の手間のかからないラップ式のものもあります。価格は2万円台から20万円くらいです。少々値は張りますが、水を使わずに清潔かつ匂いや微生物を密封してくれるのは魅力ですね。車内トイレを設置するメリット。3つのタイプのトイレをお話ししてきましたが、ここからはトイレを設置した場合のメリットとデメリットをお話ししていきたいと思います。実際に我が家のキャンピングカーにはトイレはないため、今までの車中泊時にトイレがあればよかったのにと感じたことを中心にお話しします。メリット1、安全である。1つ目は安全であるということです。今までキャンプ場や RV パークに何度も泊まり、設置されているトイレを利用してきましたが、日が昇っている日中は特に問題はないのですが、真夜中や夜明け前にトイレを利用するときは、真っ暗な中を懐中電灯を照らしながらトイレを利用することになります。周りが寝静まったキャンプ場の夜道は非常に暗く怖いものでした。また防犯面や天候が悪い時なども、暗い中トイレまで移動するのは危険だなぁと感じたこともありました。こんな時に車内にトイレがあり利用できれば本当に安全だと思います。メリット2、安心感がある。2つ目は安心感があるということです。日本は海外と違って外出中にトイレがなくて困るといった場面は比較的少ないと思いますが、キャンピングカーでの車中泊地は都会よりも自然が多い海や山などのケースが多いですよね。いざ車中泊をしようと思っても、なかなか近くにトイレが利用できる施設がない場合は本当に困ります。また生理現象では自分ではコントロールできない場合もありますので、急遽トイレに行きたくなることも十分に考えられます。そんな時にトイレがいつでも利用できることはこの上ない安心感につながると思います。メリット3、自由、場所に左右されずに本当に過ごしたい場所で車中泊ができる。3つ目は自由です。車中泊の旅をしていると思いかけず綺麗な景色の場所に出会うことがあります。そんな場所で朝日を迎えたいと思うことは皆さんもあるのではないでしょうか。ただしここでもトイレがないキャンピングカーだと車中泊を断念し、トイレがある道の駅や RV パークを選択せざるを得ません。そういった意味でトイレがあれば本当に自由な旅ができると思います。以上、我が家が実体験をもとに感じたメリットを3つご紹介しました。
トイレがないことによる心理的負担感は非常に大きいですが、トイレが車内に設置されていれば、これらの問題は一発でクリアされると思います。車内トイレを設置するデメリット。続いてはデメリットについて話していきたいと思います。あるキャンピングカーサイトでのアンケートでは、約 40% の方がキャンピングカーにトイレはいらないと回答されたようです。また別のアンケートでは、トイレは搭載してよかった装備の上位に来る一方で、ほとんど使用していない装備の上位にランクインしており、かなり意見が分かれているのが現実です。デメリット1、排泄物の処理が大変。1つ目は排泄物の処理が大変ということです。車内のトイレを使えば、タンクの容量がいっぱいになる前に必ずどこかで汚物を処理し、タンクを洗浄したり便器を拭き上げたりといったお手入れが必要です。短期間の旅行ならまだしも、旅先で汚物を捨てる場所を探すのは大変ですし、自宅がマンションなどの高層階であったりすれば、帰宅時に持ち運ぶのも手間がかかります。デメリット2、匂いが気になる。2つ目は匂いです。狭い車内ですので、タンク等に洗浄液を入れたり消臭剤を置いても、時期によっては一定程度匂いが発生するケースもあるようです。キャンピングカー内ではテレビを見たり食事をしたりする場所となりますので、匂いに敏感な方は本当に設置すべきか検討が必要かもしれませんね。デメリット3、スペースが奪われる。3つ目はスペースが奪われるということです。トイレのタイプにもよりますが、固定式のタイプですと半畳ぐらいのスペースが必要となります。キャンピングカーは限られたスペースをいかに有効活用し、快適に過ごせるかが重要なポイントとなりますので、優先順位をつけてトイレの設置を検討すべきだと思います。最後に我が家のケースです。以上、メリットとデメリットをお話しさせていただきましたが、我が家はどうしているかと言いますと、固定式のトイレは設置せず、防災用の簡易トイレを購入しました。我が家のキャンピングカーはライトキャブコンで、リエのベッドを潰してスペースを確保すればトイレの設置もできなくはないのですが、実際に設置するとかなりスペースが奪われるので設置しませんでした。また日本ではコンビニや道の駅、ショッピングセンターなど無料でトイレを利用できますし、衛生面でも治安面でも問題ないと思い、トイレの設置までには至りませんでした。ただしキャンピングカーに乗っている時間が長ければ長いほど、いざという時があると思いますので、緊急の場合に備えて準備しています。今のところ使用することはなかったのですが、万が一の際には使用できるという安心感につながっています。またキャンピングカーを利用される家族構成などで小さなお子さんや高齢の方がいらっしゃる場合は、前向きにトイレの設置を検討されてもいいかと思います。各ご家族のライフスタイルに合わせて、本日お話しした内容を参考に検討されてみてはいかがでしょうか。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。